放送始まりました、これ。流れてます？あ、始まってますね。始まってます？はい。はい。じゃあ、始めます。こんばんは。田中一樹です。よろしくお願いします。です。よろしくお願いします。今日は、よろしくお願いします。お願いします。で、今日も早速、まあ、前回、前々回と、モバレクの方で YouTube 配信、まあ、無料オンラインセミナーですね。の方について、まあ、サーフィン、今日はまあ、テーマはないんですけど、サーフィンについて、筑紫プロとちょっとお話しさせてもらおうかなと思ってます。最後までお付き合いくれたら嬉しいです。で、まあ、事前にコメント、つか質問を、受けてて、まあ、それについても少し話しながら、触れていきながら答えていきたいなと思います。基本的にテーマは決めないで、やってきます。では、僕が質問あるんですよ。僕が質問ある。テーマなし。テーマなし。前々回に、はい。やったんですけど、まあ、一番このサーフィンを上達するにあたって、週一、まあ、千葉に住んでない方はもちろん仕事しながらですけど、東京の方だったり、まあ、海がないところから、こう、週末だけサーフィンする人、もちろん千葉に住んでても、あ、千葉っていうか、海沿いに住んでても週末に1回しかサーフィンできない、2回とか、できない人がどういうふうにサーフィンを上手くなるかっていうことについてちょっと話させてもらったんですね。はい。で、僕は聞きたいのは、牛越さんもお店やられてるじゃないですか、はい、サーフショップ。そういう方っていうのが多分来られると思うんですけど、そういう人にどういうアドバイスをざっくり言いますけど、してるのかなと思って聞きたいんですけど、どう？そうですね、まあ千葉県のね、九十九里海岸のタイトルビーチでお店をちょっとやらさせていただいてますけど、まあ、お客さんは踏まえて、東京の方はちょっと多いですね。だから、通いのサーバーってことになりますね。で、なおかつ週末サーバーっていうのがついてくるけど、まあ、上達するのにみんな、切磋琢磨して、季節に合わせてサーフィンをするわけなんだけど、なんか、その日調子良くても、次の週来ると、また振り出しになっちゃうらしくて。この間はできたけど、この間できた時は、奥シワで腰、胸ぐらいで良かったからできたんだけど、今日はもう思いっきり、まあ、九十九里海岸で言うと北東がね、割と温シワになりますんで、そういう温シワの波で、楽しみだった週末のサーフィンをまたゲッティングした時に、波質が全く違って、まあ、先週できたのにな、なんていう話をよく、聞くんですよ。で、そんな時のアドバイスは、よく自分から、まあ、オーナーとしても言うのは、まあ、どんな状況でもサーフィンが上手くなるように、どんな波でも楽しめるように、日々、サーフィンをね、研究してくれと。ようなことはちょっと言ってて。で、研究っていうのはやっぱりその、サーフィンの本当に博士になれるぐらい、道具であったり、波質だったり、ビーチブレイク、リーフブレイクといろいろありますけど、とにかくサーフィンのことを知ることがすごく、その週末サーバーには、ためになるのかなっていうことをよく言うんですけど、結局その週末サーバーが上手くなるのって本当に毎日海に入ってる方よりかは、断然、入ってる時間も、経験も違うんだけど、ただ一つ有効なのは、サーフィンがやりたいっていう気持ちはやっぱりその海を持ってないサーバーの方がもしかしたら持ってるかもしれないので、まあ、やる気っていうんですかね。そういうのはすごく通ってきてるサーバーにはすごく感じるんで、キープオンサーフィンってことはいつも言ってるんですけど、何が言いたいかっていうと、どんな波でも、楽しめるように日々、イメージをしてもらってるっていうことを随時言ってますね。うん、もう僕もこの前話させてもらったのが、なんか割とこう意識したりとか、場所を選ぶとか、まあ、例えば一週間に一回ってことは、要は元に戻っちゃうと先ほど言ったじゃないですか。はい、戻らないようにするためには、じゃあ逆にお家で何ができるのかっていうのも、いろいろ多分テーマになってくると思うんですけど、その辺でなんかアドバイスとかしますけど、お家でできる。そうですね、自分からはあまり積極的に教えないんですけど、聞いてくる人にはドって言うんですよ、俺の場合は。
やる気が、うん、そこはちょっと試させてもらってて、でもお客様なんで、はい、楽しんでやってもらえれば一番いいんだけど、より楽しんだ後にはやっぱり向上心が出てくるんで、向上心ある方にはやっぱりその次海来た時には少なからず前回より 0. 何ミリでもサーフィンが上手くなるようにしてもらいたいので、まあサーフボードがちょっと動かせないんですって言えば体幹を鍛えるようなトレーニング方法を教えるし、例えばカットバック、遠心力を使ってラウンドハウス、まあ英語のごとし、その家を回るぐらい大きく回るってことですよね。まあそれに関しては遠心力が必要なので、まあスケートボードで何回も同じシチュエーションをちょっと練習してきたらどうかなとかっていうのはちょっとお伝えしたりしてますよね。例えばパドルとかってすごい、一週間パドルしないとすごい、自分も一週間は。我々もね。そうです。実は我々もパドリングが一番疲れるという。やっぱ、こう、現役終わってから、教える方だったり、見る方がちょっと増えてくるじゃないですか。はい。自分もやんないといけないっていうのは分かってるんですけど、やっぱ一週間空けると、実はね、パドルって一番来るんですよね、自分は。だからその時にこう、やっぱ有効的にトレーニングとかって取り入れたり、まあ、なんていうんですかね。肩を回すってイメージですかね、うん、とかでなんかこう、うっさんとかで教えたりとかとかですね。当然、肩甲骨ですよね。肘、肩だけで回すのか、まあ、手首だけでパドルする人はいないと思うけど、肘だけでパドルする人って結構いるんですよ。だから、自分の方はやっぱりその肩が耳までこう、で、ここの可動域を肩甲骨でしっかり回せるように、っていうことは随時言うんで、まあ、海入る前なんかで、ね、こうちょっと肩甲骨を回せるストレッチ、まああれですよ、来れば来るほどストレッチもありますけど、まあ海入りたくなっちゃってるんでね、みんなそうですね、簡単にこうできるストレッチっていうのはやっぱりやった方が、ね、1週間ぶりにサーフィンやった時のこう疲れ方とか筋のちょっと使い方とかっていうのはね、リラックスできると思うんで。あと、ね、場所ですかね。はい、場所は割とやっぱこう僕らがこう住んでサーフィンする一応エリアって割と人がこう混んでるじゃないですか。はい。やっぱローカルの方もいらっしゃるし、ビジターの方も来ますし、まあいろんな方が住んでる。逆に僕この前提案したのは、人がちょっといないエリアで、まあ安全を考えてですけど、サーフィンするのはどうかなって提案をちょっとさせてもらったんですけど、どうですかね。やっぱ、うっせえ通すかねっていうのはちょっと。いやいやいや、だから波、いっぱい乗りたいじゃないですか、やっぱし。僕も結構、もちろん、道場しだしたら入るとき、もちろん本数は圧倒的に減ります。うん。そうですね。でもやっぱ乗りたいときは、ちょっとこう、人のいないエリアで、いっぱい波乗りたい。有効使い分けが必要なのかなと思うんですけど。まあ本当に、場所によって、まあ、湘南のね、鵠沼海岸っていうところは本当世界、日本でも、まあ、世界でもそうなのか、すごい入りやすい海で、まあ、すごい混んでるわけですよね。うん、必ずその中でもうまいサーバーっていうのは乗ってるわけで。ああ、そうですね。で、そこで育った方たちから見ると、志田道場はもちろん混んでますけど、一宮とか、台東ビーチなんかは、もしかしたら、すごく空いてるって思えたり、そうですね、実は湘南から来た方は意外と乗れてたりするのかななんて。ああ、そうかもしれないです、ね。なので、意識的にはその混んでるとかっていうよりかは、自分がそのチームインとか全国のこれからのこれ見てくれてるサーファーに教えたいんですけど、その沖でずっと待つと、まあ混みますよね。はい、じゃあ、沖の一個手前のところってどうなんだろう。なんか、隙間産業ではないけど、もしかしたら沖ばっか混んでて手前は空いてる時があるかもしれないんですよね。まあ、そういった海を大きく見れるサーバーにいてくれると、混んでても余ってる波にトライできるのかなっていう、そういうような見方で海を見てくれると、なんか混んでるから嫌だよねとか、まあ、たまにそういうの聞くんだけど、嫌だよねっていうよりかは、あそこは空いてないとか、あそこのレフトライトちょっとポテンシャルない。まあ、ポテンシャルっていうのはその技がかけれるような波があるってことだと思うんですけど、そんなような会話が増えてくると日本のサーフィンレベルも上がってくるのかな、ちょっと思うんだけどね。見ることは大事ですね。
まあ、プロもそうだし、アマチュアの方も見て、自分が乗れる波を、僕もレッスンの時に、自分はどの波を乗れるかっていうのを、一回絶対見させるんですけど、その乗れる波がサーチできないと、海に入っても見つけることが難しいのかな。そうですよね。それはもう本当おっしゃる通りで。なんで、それを見つければ、自然的に乗れる本数も増えていく。もちろん、まあ、順番だったり、ルールの中での話ですけど。そういうところも、さっき、福田さんが見たように、隙間。僕はもう逆に人がいないところに行った方がいいんじゃないかみたいな、ちょっと。でもそれはなんかまあ、なんだろう。こう気にせず自分の乗りたい波を乗れるのかなっていうニュアンスでちょっと言ったんですけど。いや、自分も現役の時はそうですよ。影練っていうわけじゃないけど、人のいないところで、やっぱりそれ現役の時ポテンシャル持ってたんで、どんな波でもリップができるわけですよね。だから人がいないところが全然そういいんだけど、やっぱりちょっと上手くなってくると、人に見せたいポテンシャルも出てくるので、まあ、そうなるほど。そうすると結構、ね、はい、今の日本のトップのサーバーなんかはね、伊崎さんもそうですけど、その、混んでるとこで一発スプレーを上げてこう見てもらうっていうことがやっぱりその自分のバックボーンにも、なるんで、その混んでるっていう捉え方がね、いろいろ何段階かあるかなと思いますけどね。まあこれから絶対サーバーの人口って増えると思うんですよ。だから海のスペースにも範囲があると思うんで、ね、まあ、湘南にしろ千葉にしろ、はい、まあ、関東圏にしろ全国的にだと思うんですけど、まあ、だんだん増えてくると思うんで、まあ、事故がないようにってことですね、まあ、ルールをこう、海ってルール、まあ、何のスポーツもルールはあると思うんですけど、海は海のルールがあるので、まあ、そこを気をつけてやっていただけたらなと思います。そうですね、本当ルールってどこで聞くんだろうっていうとね、やっぱり地元のサーファー、本当ですよね、地元の先輩サーファー、後輩から聞くの恥ずかしいからちょっともばれ組みようかなとか、なんかそのやっぱり絶対的ルールってなんかテスト受けるようなぐらい重要なことで、知ってて損はないですよね。知ってて損はない、これだけは言える。このサーフィンのルールっていうのはやっぱりね、知ってて損しないと思うんで、知らなければなんか聞ける状況っていろいろあると思うんで、まあ最寄りのプロショップさんとかいろいろね、はい、あると思うんで、まあもちろんモバレクの方でもこういうルールどうなんですかって来ればね、もちろん対応させていただきたいと思いますけど、ただ厳しいことでそれは自分がいけないんじゃないかなっていうことももしかしたら返ってくるかもしれない。こっちが全部肩を持つわけじゃないんだけど、やっぱり海のルールっていろんなその180度の角度よりはなんか720度の角度でいろんな見方があるんで、でも聞いたら返事はね、もらえるんでね。海によってちょっと怖いポイントもあるじゃないですか。そうなんです。もう自分たちが行ったって怖いところももちろんじゃないですか。実はね、日本にかかわらず海外なんかもっと怖いわけです。本当ですね。なんか触っただけでちょっと本当に危ねえなみたいな時もあるじゃないですか。なんかまあそういうのも察しながら自分では結構やってきたんですよ。その、よそってみっていうか、海外は。いや、結構、ね、日本だと我々その、いい波乗ってる感っていうのは一般サーファーの方は思ってると思いますけど、実は日本のロコポイントでも、やはり自分たちなりの経験で、まあ、いきなりですね、ピークにゲッティングアウトして波乗り、波待ちするようなことはしないんですよ、実は。ちょっとこう、雰囲気見ながら、あ、お邪魔しますというようなことを、やっぱりニュアンスを見せながらね、そういう気持ちでいると、対向こうの方たちも、やっぱり、あ、ちょっと、ああ、そうですね、この子、サーフィンの入り方知ってるのかな、なんてことはね、まあ、あるのかなと思います。覚えてて、損はないですね。はい、よく、こう、やっぱあったかいとこ、島だったりとか、そうですね、まあ、人が、サーファーの人があんまいないところとかって、そういうルール厳しいじゃないですか。そういうところでもお邪魔するときは、まあ、そういうのは絶対心がけて入った方が、まあ問題起きたりとか、なんか詰まったくなっちゃうじゃないですか、サーフィン自体が。だからそれを、にもならないためにも、まあちょっとそういうのも覚えておいた方がいいのかなと思います。まあ特にね、海外はね、結構やばいのあったんじゃないですか、海外は。当時はね。海外はありますよね。イケイケで試合出に行った時はね。そうですね。僕、一番、ひじがないですもんね。そうですね。一番僕、ちょっともうやばかったのは、まあ普通の、ビーチ入った時なんですけど、はい、まあ、オープンブレイクで、はい、まあ、ボディーサーファー入ってたんですよ。はい、でボディーサーファーって、言い方よく、こうバーって滑ってても、そんな横滑れないじゃないですか。で、プルインチューブ入ってたんですよ。まあ、はい、あれでクローズアウトしたんです。乗ってたんですよ。
したらもう、てめえ何俺の前乗ってんだお前あれとかっていうのを言う経験もあったっすね。どこも、その、まあ一応後ろにいたら前乗りだったのかな。彼はいいと思ってなかったけど。そういう経験もあったっすね。だから、やっぱ海によってはルールが全然違う。だからボディサーバーですから、ね。だからそういうのもあったんで。あれまあ、まあそれに匹敵するかどうかわかんないけど、俺はとある島で、その、その前に結構ね、日本人サーバーがいっぱいサーフィンしてたんだね。入れ替わりでちょっとゲッティングアウトしてっちゃったのよ。はい。そしたらまあロコサーバーいて、偶然いい波乗って、そのロコサーバーがゲッティングしてくれるときに、ちょっと重いスプレーを当てちゃったの、カットバックなんだけど、シュパッて。今だったらそんなことしないんだ。はい。そのサーバーがゲッティングするときに。わざとじゃないんですよね。わざとじゃない。必死でカットバックしちゃったら、向こうはスプレーをかけたってことになったわけ。まあ、その後は、ご想像にお任せしますけど、まあ、ちょっと、怖い思いして。まあ、そういう経験をね、持ちながらね、はい、やっぱり、前にサーバーがいたら、自分が乗りたいことじゃなくて、うん、まず、避ける準備をしながら、その先のセクションに向かっていくとかね、まあ、コントロールができていけばなんだけど、まあ、そんなのがちょっと経験ね、いろいろありますよね。そういう話に流れてますけど。今、カットバックの、じゃあ、ちょっと、流れで、クエスチョンが、来ました。あ、そうですか、そうですか。あの、はい、ラウンドハウスカットバックのコツ。さっきはスクレーかけたら、ね、もう本当にカットバックできるったら上級者ですよね。あれで中級。ラウンドハウスはもう1本ってことですよね。うん、カットバックってこうちょっとこう一回抜いてもいい、うん、ラウンドハウスだよね。こう一回でいくんです。だから本当に遠心力を使って波の中で円を描きながらやるテクニックですけど、まあ、あんまりフェースの張ってるところでカットバックをすると、テクニック的にはカービングになってしまうんで、まあ、ちょっとレギュラーの説明になりますけど、アップエンドダウンをしていって波が、まあ、5メーター先波がなくなってなくなってしまうなっていうところにそのカットバックを入れて、波のなくなるところまでこうぐーっと大きくラウンドして回しながら後ろの掘れてくる波のところに戻すカットバックテクニックなんですよね。だからコツとしてはしゃがんでほしいですね。しゃがむ、はい、立ったままだと遠心力で倒れるような感じになっちゃうんですけど、お尻を少し下に下げると軸にお尻がなるんでラウンドする重心がしやすくなる。うん。なんで、この質問に関しては、その、前提としてカットバックできるとしてちょっと説明させてもらいますけど、そうですね、カットバックできる、ね。その、カットバックした遠心力の距離をラウンドするように、しゃがんだまま、スピードロスしないように、ラウンドアウトしてもらいたいですね。コツとしては、しゃがんでもらう。あとは、最終的には、ラウンドして、後ろに戻るんで、顔の向きもだんだん後ろの方に向きを変えていく。うん、顔の向きも重要かな、うん。陸でやるとしたらスケボーいいんすかね、ラウンドハウス。なんかこう、ぐーっていう。はい、ぐーってやるんですけど。すみません、ぐーいや、ぐーってやる波を何本も、さっきも話ですけど、混んでる中何本もできないじゃないですか。だからアスファルトで、まあ、車に気をつけていただいて、フラットのところでしっかり、スピードつけて、ぐーなんか、抜かないで。石で円かけるわけじゃないけど、スケートボードでやる前にちょっと円を描いてもらって、もしくは真ん中にちょっと目印な大きい石を置いてもらって、そこから2メーターぐらいの距離をきれいにしゃがんで回れると、すごく練習になるのかな。イメージはそうですね。うん。で、スケートボードは本当100万回できるんで、そうですね。ずっとやってください。タイヤ減るまで。一回やったら順番待ちとかないです。庭だったら何回でもできますね。駐車場。真ん中にちょっと目印を置いて、大きく。あ、すいません。感じ、こんな感じでランドアースカットバック。はい、ランドアース。カットバックができる、ね。完璧です。牛さんのサーフィン中に怖かった体験談を聞かせてください。はい、ちょっと思い出したくねえぜ。どう怖かったんだろう。波かな。いや、いっぱいあるんですよ、暗い思いは。波じゃないですか。どのぐらいのレベルの人なのかな
何個かあんだけど、ね、大きい波すっげえ怖い。僕も大きい波怖いですよ、うんうんうん、先輩とハワイ、まあ、ちょっと経験時とか、ワイメン一緒に入ったのに、そうだよね、そうだよね、でも、一緒にスケ、そう、そんな、今、やっぱ、乗ってる映像で見るよりも、全然僕から入ったのがちっちゃいと思うんですけど、うん、だけど、まあ、うん、まあ、でも、ワイメンなんですけど、いやいや、いや、入るだけでね、そう、なんかもう、入るだけでも、まあ、実際まで言っても、すごいでかいんですけど、まあ、その、今、ちょっとね、もらったので言うと、やっぱり、そうだな、あの大きいビッグウェーブ、ビッグウェーブで転んでしまって、そしてサーフボードがずーっと海の中に引っ張られて、息が苦しくなって、水面、その海の中で揉まれてたら、だんだんその上の方は明るいんですけど、下の方暗くなっていくんですよ。で、サーフボードのリーシュも長くて、ボードも長いから、ガンガン引っ張られて、で、上見たら、あ、やばいと思って、しきりにこう、ガーンってやって、3、4回やっても上がれなくて。そうですね。で、水、うん、1、2回ちょっと飲んだのかな。飲んで、このスクリューが右回りとしたら、その水1、2回ちょっと飲んじゃった時に逆回りになって、板と自分の体が上に持ってってくれたんですよ。こう、オートマティックで。で、水面出た時の、まあ、怖さ。その海の中でもうちょい引っ張られたらちょっと溺れちゃってたのかな。やばいっすね。それ、それはちょっと怖かった。そんだけ揉まれてて、うん、あの、2 in 1ってよくあるじゃないですか。一回揉まれたのに、次の波ももう出てこれない。俺まだその経験ないです、多分。よくある。そう、自分はだからそれを出た瞬間、後ろからまたスープが来てて、もう一発もらったんですよ、実は。あの時でも呼吸できないじゃないですか。もうそのまま、ポーンじゃないですか。で、ちょっとビッグエブだったら、中にライジャケ来てたんで、はいはいはい、意識がなくなっても上にポーンって浮かしてもらうのはあったけど、まあ、やっぱりその、ビッグエブって水の量とうねりの高さがあるんで、まあ、やっぱりトレーニングしたり、経験してやっていかないといけないんだなっていうのは、揉まれてる時に思いました。それちょっと怖かったですね、うん、じゃあそんな感じで次の質問今持ってきてるんでカンペで テイクオフは前足が先後ろ足が先お二人の言い方を教えてタコアボオッケーです僕後ろ足ですあ後ろ足先後ろ足引っ掛けてから、デキパッチに後ろ足引っ掛けてから。あ、そう言ってたもんね。はい、レッスンで言ってたもんね。で、なんでかっていうと、スタンス矯正するのが一番早いからですね。それは、で、結構みんな飛んでパーンとお尻に、ちょっとパーンって立つじゃないですか。ちょっと、いやもうあれも、それは、なんかサーカスだね。すごいね。で、なんかの映像で、かっこいいね。後ろからこう、なんか GoPro かな ?JMO ぐらいいや、でも、結構ハワイのあのパイプとかのグラブレールするとき、うん、みんな右足引っ掛けてか前足だそうだな。で、見て、日本見た。結構、うまいっていう、プロの選手、後ろ足引っ掛けてか、ま、でもすんごい速いですよ。ほばばーんだから。ちょっとうまい選手って言わなくて、俺、前足からなんで、うまくないんだと思うんだけど。前足からっすかね最近ブーツ履いてて、前足引っかかってるから、多分前足からだと思うんだけど、それは右足出しても前足引っかかってるから。でもなんか、理論的に抵抗するときに、前足を落とせば、ノーズが落ちるじゃないですか。で、波の角度が出ると。だけど、伊月さんが言ってるのは、パドルでもう落ちてるんですよね。で、立つときはテールで立って、落ちてるもうノーズ、波の中に落ちてるテールをコントロールするだけなんで、もしかしたら、テイクオフによっては、角度によっては、後ろ足の方が理論的に素早いのかもしれないですよね。自分はちょっと今、できないと思うんだけど。うん、どうなんすかね。まあ、後ろ足は。まあ、言って、同時、もう超速いじゃないですか、あんなの。もう、立つ瞬間っていうのは。でも、結構こう、教えるのに結構、スポンジだったらいいですよ。うん、ポンと飛ぶ教え方しても別に板長いの。でもショートボードでこうなんかバーンってこう立つやり方教えるじゃないですか。あれ絶対に足ずれますよね。絶対ずれる。そう、足はそのまま。あれデッキパッチで前行き過ぎちゃうとか。全然そこはね、スタンスどうしたらいいですかって言うから、まあ、とりあえず立って。そうそう。とりあえず立ってから、ブレーキとかかかってるとかかかんないとかわかると思うんで。はい。
だ多分私自分の方は前足かな。うさ前足じゃないと思うんですよ。うさんサーフィン。そうかな。ちょっとじゃ あ明日ちょっとチェックしておきます。明日チェックしておきますとか言っちゃまずいか。無意識なんですね。もしくは両方同時に食べてる可能性はあるかな。意識的にはなんかこう。テイクオフで立つときに、もう右足を後ろに引いてる、足を先に引く。いい質問だな、はい。足先引くじゃないですか。はい。足を引いたと同時に、こう、デッキパッドに。後ろ足が早くついてるね。そう、引いたと同時に、こう、蹴らないといけないじゃないですか。うん、立つときに出すときに。だから多分、デッキパッド足引っかかってると思う。どう、デッキパッドない人もいると思うんで。それね、サーフボードによってはね。はい。どうなんですかね。前から立ってる人もいるんですかね。あ、いいかもしれないです。前足だし膝立ちになっちゃう人とか、まあ、よくテイクオフの失敗する人で膝立ちになっちゃう人は 100% 前足から出してますよね、うん、そうだね、まあ、膝前足が出ないともう膝立ちになっちゃうからね、うん、そうですよね、そうなんですよ、だからまあ多分ちょっと自分同時なのかな、一歩引かせてもらって僕ご了承してます、すみません、全然いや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 、いやなんとなくですけど、まあ、後ろ足から立った方が、はい、コントロールは早いのかな、ね、思いますね、来ます質問、はい、あ、質問読みます、僕が読みます、OK です、バックサイドのボトムターンとアップスダウンのコツを教えてください、牛越さんと来てます、ゆうちゃんですかね、ゆうちゃんさん、ね、これ難しいですよね、バックハンドのボトムターンはまああのボトムってもちろん平らなところなんですけど、平らなところから波のトップに上げる切り返しなんですね、なので基本はやっぱり車高を下げてターンをしてもらいたいですね、でボトムでしゃがんで背中に向けてる波の角度を必ずチェックしましょう、そのボトムでしゃがんでる時のターンで、だいたいそうだな 2,3 メーターは5メーターぐらいは横にしゃがんでボトムターンしていくんで、その時に体勢はなるべく動かさないで顔と左肩、まあレギュラーのバックハンドになりますけど、あの下からボトムからトップに上がるときには目線と左肩でノーズを上げていく、この動作をするときに体はしゃがんだままやれるといいですね、あとはそのアップスダウンっていうのは、レギュラーの方なのかな、あの波のあアップスダウンバックサイドバックサイ ド, ッサイド あのバックサイドですね、これすごい難しいんだけど、ね、うん、基本バックサイドのときはお尻、しゃがん、バックサイドのアップスダウンもお尻をしっかり尺を低くしていきたいんだけど、お尻が真ん中にあるように軸で、ボトムからトップ、トップからボトム。お尻を真ん中にこう持ってこれると、割とブレずにターンができると思います。あとは肩のね、あの、上げ下げでノーズを上げて下げる。ノーズを上げるときは、肩を上げて下げる。で、その時にしっかりしゃがんで、お尻が軸になってるといいなぁ。お尻が軸になってると。これもう、教えるのすっごい僕苦手で、バックサイドが。バックサイドね、難しいですよね。なぁ、どうやって自分覚えたんだろうっていうの。親父そんなこと絶対教えてくれなかったんで。まあ、当時は、当時って言ったら違うけど、見るしかないけど、まあ、基本その波の中で、我々、サーファーは、スピードをかけていくんで、アップスダウンの時も必ず波の中で、大中小の大きさでアップスダウンしていきましょう。うん。ちっちゃい波より、ちょっとフェーズがある方が やりやすいですよね。そうですね。スピードも出るしね。掘れてる方がやりやすいですよね。ああ、でも、まあ、コントロールが難しいです、ね。その、厚い波でも腰胸あればスピード出ると思うんで、なんかこう、フロントと違ってバックサイドってこうちょっと緩慢なセクションって結構スピードつけるの難しいなと思った、うん、自分も実際今もそうだし、まあすごく波のタイミングを見てね、ノーズの上げ下げをすごい気にしていかなきゃいけないけど、基本やっぱり波の中でやる、波の上に出ちゃうとまた違うテクニックになるんで、まあトップターンオブザリップになりますけど、波の中で上下を、うん、やっていく意識を持ってくれるといいんじゃないかなと思いますよね。ありがとうございます。もう一つ来ていて、暑い波でのスピードをつけるっていうのは苦手です。乗り方のコツを教えてくださいということです。小林さん。
熱い波ですね。さっき、今ちょっとバックサイド話してた。あ、最後。まあ、熱いセクションの中でも必ず割れて上だけスープになるみたいな割れ方があると思うんですけど、熱いところでのセクションに自分が行くことを、切り替えて、まあ、波が崩れてくるところ、そこにちょっとレールを入れながらスピードをつけていく方向、方向をこうちょっとつけてもらう、サーフボードの方向をつけてもらうとスピードが出たりしますね。ダラダラする波、ちょっとプッシングとかしなきゃスピード出ないと思いますけど、熱いところでのサーフボードのコントロールより波が崩れてくるところにうまくレール、サーフボードのレールを使って意識していくとスピードが出るのかな。熱い波のところでも掘れてるところが必ずあるんで、そこのセクションでちょっとサーフボードのコントロールをしていくとスピード割と出ますけどね。もちろんあれですよね、上手いサーファーでももちろんまあフラットのところでもスピードつけれなくはないですけど、そこに行くために十分にスピードつけていくわけじゃないですか、はい、僕らで今まあプロの選手も見てますけど、やっぱ最初はやっぱそのスピードが大事なんですよ、多分つけスピードつけてるんですよ、それから軽いセクションっていうか、うん、ハンマーなセクション行って、さっきウスさんが言ったようなそこでもやっぱパワーがあるゾーンでフラットの中でもあるわけじゃないですか、そこを見つけるのがまず難しいですよね。どういうふうにするなんで、一番のスタートの今、伊月さんが言った、その、スピードがついて抵抗するところなんで、スピードがついた時のスピードを継続できるように、抵抗したスピードで、熱いところも走り抜けていかなきゃいけないんで、それにはやっぱり肩とか、お腹の力の向きを変えて、やっぱりサーフボードのコントロールで、熱いところを抜けていくっていうのが、やっぱり、まあ、テクニシャンってわけじゃないですけど、うまい選手はそういうことをやっていきますね。だから、そういう練習されるといいですね。あとは僕が思うのは、抜き入れですかね。入れて、こう、入れっぱなしだと沈んじゃうじゃん。ああ、そうだよね。こう、なんか、すごいこう、ジャンプするような感覚で、こう、板を、なんていうんでしょう。浮かす、なんかサーフボードの浮力を使ってね、そうそうそう、沈めて出すとかね。そうっす。要は、なるほど、それがなんか繰り返しが一番スピードつくのかな。でもそれが結構合わないと難しいじゃないですか。それを見つけるのが難しいですね。それ説明するの難しいですね。だから、今その波だけの話したけど、今本当にいろんなサーフボードの形も出てて、フィンのスタイルとか、まあ、シングルフィン、ツインフィン、水抜けのいいツインフィンで、ね、日本でフィンを、波を切っていくっていうのもあるけど、そういう本当に暑い時は、ぜひサウボードを変えて、ファンボード系、いわゆるトラディショナル系の簡単なので、はい、まあ乗るとよりショートボードよりかは、イメージついたサービスができますし、まあ質問上多分ショートボードの方なのかなと思うんだけど、ね、ショートボードで暑い波ね、っていうのはやっぱりね、絶対パワーが必要です。パワーつけましょう。あと道具も繋がらず大事だってことですね。うん。まあ楽にできる方法があるってことですね、そこ。その感覚つかめると割とちょっと小さくしてもできちゃったりとか。そうなんですよね。っていうこともありますよね。はい、だから普段 L のフィンを使ってる、まあ自分173センチぐらいの身長ですけど、L のフィン使ってますけど、本当に膝腰の厚い波だったら S 使っちゃって、ちょっとルース感使ってスピードつけるとか。あ、そうなんですか、ね。うん。なんかフィン小さいと、それはそれなりに波も小さいから、先輩 S 使うんですか？使わないんだけど、でも多分わかるのかなーと。ああ、はいはいはい。でも M は使いますよ。M 使う。M はね、エアボーンしたりとか、あ、じゃあエアリアルか。エアリアルですね。ちょっとフィン抜かしたい時とかは、ちょっといい波の時は、胸ぐらいのサイズだったら M ぐらいのちょっと小さいフィンでルース感。ああ。ルース、まあ、取り回しもしやすくなるんですね。うん。サーフボードも。そういうのも、やっぱりその技術とかテクニックとか、やっぱ道具を知って、よりハイラインのサーフィンを楽しむコツでもありますよね。どうですかね、分かってもらいましたかね、今の暑さ。難しいですけど、バッチリだと思いますけど。まあ、まずレールトゥーレール練習して、レールトゥーレール、レールトゥーワークね。レール、両サイドのサーフボードのレールってありますよね。で真ん中ボトムじゃないですか。まず最初、レール、ボトム、レールでいいですよ。こう、切り返して。ああ、はいはい。できたら、この角度で今度スピードを、切らさない、スピードを。
切ったらスピードが出るから次にバトンタッチしていく。このスピードを保てるとなんかいいのかな。ちょっと中級者向けテクニックです。でも上手いやつはやっぱ上手い方はやってるよね。もそれやんないと技もできないしってことですよね。なんかそれがね大きくなると、はいはいはい、ボトムターントップターンとかってなるんだろうけど。うん、まあそんな感じで今質問答えて、ざっと時間も来ましたので。あ、もう来ました。はい。この辺まで。なんかありますか、先輩話す。ああ、そうですね。まあ2月にもねもうなって寒い時期もありますけど、うん、やっぱりキーポンサーフィンでね、うん、サーフィン楽しんでてくれたら。はい、自分たちも嬉しいなと思いますけどね。そうですね。でもやっと、まあ、今千葉の話しちゃいますけど、水温もちょっとグローブつけないといけなくなってきたんですね。1月は本当に暖かったんですけど、2月寒くなってきて、グローブ、ヘッドキャップつけたんですね。はい。首はね、頭あったかいとあったかいですよね、はい。できればサーファーズイヤー防止のために耳栓つけることを、はい、僕、子供の頃、耳栓つけないでやってたんで、耳の穴、本当に。ちっちゃいです。まだそんなんの？はい。え、先輩ね。もう、変わんねえか、このあれだけど。いや、ほんとでも、なんか、綿棒を入れると、いやところどころ、こう、当たるところあるんで。なんか、でも、やんないとやばいっすね。まあ、やっぱ、寒いところはダメみたいね。そうっすよね。うん、風が良くないって、もう言いますね。冷たい。ね、防御、人間のやっぱ、繊細なとこだから、こうぐーっとカバーするみたいな。まあ、耳栓ね、重要だと思いますよね。唯一、僕らの職業病室ですよ。ほんとだね。はい、だけは気をつけて、一般のサーフィンの方も気をつけてください。はい、ぜひ。まあそんな感じで、今日は少しありがとうございます。あ、こちらこそ、江崎さん、ありがとうございます。いやいや、楽しかったです。また、機会があったら、やっていきたいなと思います。はい、よろしくお願いします。ぜひ、よろしくお願いします。それでは、皆さんも週末、サーフィンする方、毎日サーフィンする方、ぜひ、モバイルアプリを使って、サーフィンの向上を目指して頑張ってください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。